クロイ、第6レーンゴールドフィッシュ、第7レーンテスト、第8レーンカルヤン、第9レーンルネサンス兵庫、第10レーン西洋マスターズチーム。以上。7コースでいい？あ、ちょっとすいません、ごめんなさい、場所、ごめんなさいね。中ですが、プログラム33番、男子 4×25 名のフリーリレー、1組の練習を申し上げます。第2レーン、深谷 FC 浜松、第3レーン、SPJ、第4レ